ヒョウモントカゲモドキの卵が有精卵か無精卵か、確かめたいと思うので、光で当ててみて、中がどんな風になっているのかっていうのを、確かめてみようと思います。ここに今明かりが用意されているので、こちらをそーっと乗っけます。あ、血管が見えるね。血管見えるよね、これ。でもトカゲの姿なくね？血管見えるけど。はい、今日もですね、レオパの卵が今温めてありますので、どんな状況になっているのかっていうのを観察していこうかなと思います。先週見た時はもうすでに有精卵だなっていうのは、見えてたんですけど、まだトカゲの形があんまり見えてなかったんですよね。で、まあ1ヶ月と1週間、過ぎましたんで、そろそろ、トカゲの形になってるかなと。まあ、もしくはもう本当は孵化してても、早いやつだったら孵化しててもいいぐらいの時期なんで、まあ、どんな状況になってるのかをちょっと見ていこうかなと思います。はい、これですね。まあ、こんな状況で入ってます。まだ孵化はしてないみたいですね。はい、こんな感じですね。今回は赤玉土でやってます。ちょっと膨らんで大きくなったような感じしますね。前から卵を温めていたヒョウモントカゲモドキの、ね、卵なんですけれども、ついに、孵化していましたので、記録を取っていこうと思います。はい、これ分かりますでしょうかね。今日孵化したばっかりです。毎日見てますからね。毎日楽しみに、見てましたんでね。今日孵化したっていうのは間違いないですね。で、こちらのケースに、移そうと思って用意してきました。で、まだちょっとね、普通の気温のところに入れるには良くないかなと思ってですね。レオン湖で、管理していきたいなと思います。では早速この子、出そうかなと思います。もう一個はまだ孵化してないですね。お、元気元気だね。目はまだ開いてないですけど。開いてんのか？開いてないよね。ちなみにこの子は親はレーダーとレーダーです。両方ともレーダーなのでこの子もレーダーですね。目は開いてないですけども、この薄い色がねレーダーの特徴ですよね。はい、昨日ですね、レオパ、ヒョウモントカゲモドキの卵は、孵化しましたよっていう、ご報告したんですけども、今日翌日ですね、見たら、もう一匹の方のね、卵の方も孵化してましたんで、そっち、見ていこうと思います。
はい、ここに生まれてますね。今日は寒いのでね、ちょっとパパッとやっていきたいなと思います。あんまりね、めちゃくちゃ柔らかいので、孵化したばっかの時ってできるだけつまみたくないんですよね。なのでちょっとこっちに歩いてきてほしいんですけど、できれば。古代ですね。つまみますか、しょうがないから。ちょっと、こちら移動しました。元気ですね。変な歩き方ですけど、こんな感じで、今左の奥にいますね。もうプラケごと入れちゃいました。で、上にもう一個孵化するであろう、卵を一緒に入れてます。ミルワームも食べるかどうかは分からないですけど、一応2匹入れておきました。はい、じゃあ今日はこんな感じで終わろうと思います。よかったらいいねボタン、チャンネル登録をよろしくお願いします。ありがとうございました。